ちょっとお見せしたいものがある。さあ、これ見えるかな。これです。何でしょう。本のゲラです。書稿ですね。書稿なんです。ベッシー・ヘッドさんの長編小説の翻訳をして、その翻訳が校閲とかいろいろ経てデザイナーさんに回り、デザイナーさんが本の形にしてくれたと。これまだ途中なんですけどね。でこれは一旦書稿が出て、本の形にフォントとかレイアウトとか整えていただいて、でそれをプロの構成さんが見てくださったっていうのがこの段階なんですよ。いや本はね、だからお伝えしておりますように、制作段階でございますよ。制作段階でございます。まあちょっと正式な刊行日は後ほど追って発表しますけれど、ようやく本が出るとね。これです。あ、これこの作品を出すと。いやなんか長年かかって本当に長い時間だって、何度も YouTube チャンネルでお伝えしているんですが、私が最初にベッシー・ヘッドさんを知ったのは97年だったと思う。97年ですよ。20世紀ですよ。97年に大学生だった時にベッシー・ヘッドさんを知って、で初めてのボツワナに行ったのが98年。ベッシー・ヘッドさんが南アフリカ出身なんだけどね、ベッシー・ヘッドさんが暮らしたセロウェっていうところに行って、そこに保管されているアーカイブを見に行ったのが98年最初ね。で、アーカイブっていうのは大量の手紙たくさん書いてたんだね。手紙とか原稿とかで、そういうのなんだけどさ、最初だから90年代に大学で論文とか卒論とかだよね。卒論とかで書こうと思って、アフリカに初めて行って、それから長い年月経って大学院がエジンバラ大学のアフリカ研究センターってところでまたベッシー・ヘッドのことを論文に書いたんだけど、で正確にはいつこの作品を自分で翻訳して出版したいと思い始めたのかは、正確な時期は覚えてないんだけど、多分、90年代の終わりか2000年にはそう思っていたんだと思うのね。で2003年かそれぐらいには、2004年だったかな、私翻訳スクールにワンタームだけ通ってるんですよ。翻訳頑張ろうって思ったんだよね、きっと。でそこから20年経ってるわけでしょ。今2025年ですよ。2025年の3月ですよ。長いよね。で、最初にこれを翻訳出版したいって思った時からずっと、本当にそれこそ何社か分かんないけどいっぱい出版社に話をしたわけじゃん。でその度にさ、なかなか厳しいことを言われるわけでしょ。そんなことを私が今更いろいろ説明したところでどうしようもないんだけどさ、いろいろ厳しいこと言われたところで、じゃあそうかやりませんってなると思うかっつうんだよ。ならないでしょ。だってこの作品は本当に素晴らしいわけですよ。これを日本の読者の人に届けたいっていう、これ超いいから見てっていう、そういう思いなんですよね。それもあって、大学院卒業してからいろんな仕事をしてきたけれども、その合間ですよ、週末とかさ、
出勤前の朝活とか本当できない。本当きつ。なかなかできなくて、で途中何年とかブランク開けた時もあったんだけど、だって辛くてさ、何度も心折れたからさ。でその間ちょこちょこまた出版社とかに話をしたりして、でもさ、なんか思うんだけど、すごいこれは私のこういうことだけじゃないけど、他のことでもそうじゃない。なんか出版社の人って確かにいろいろ言うし、それは間違ってないというか妥当なんだと思うけど、でもさ、この作品読んでないじゃんって思うわけ。この作品の素晴らしさ分かってないじゃんって思うわけ。分かってない、素晴らしいから売れるとかそういうことじゃないんだよ。でも私がこの人生かけてやってきたものを一番大切にできるのは私なんですよっていうことだよね。でさ、その長い年月経て、でずっとずっと出版社を探してきたわけじゃん。で会社の仕事とかもずっと忙しくて、コンサルタントのね仕事で、国際協力の仕事で本当いろんなアフリカの国に行けたのはすごくありがたかったし、学びも多かったし、別にコンサルタント辞めたつもりはないんだけど、会社を辞めるに至ったわけですよ。2023年のことだよね。その辺の話はもう本に書いたわけ。これ本当に読んでほしいんだけど、会社を辞めるっていう風になって、でやっぱりこれってすごい大変なことなんですよ。本を出版するっていうのはなかなかできなくてさ。で会社を辞めるようになって2023年にもう一回ボツワナに行くんだよね。その時の話がこれね。水面を滑るモコロのようにベッシーヘッドと出会ってボツワナを旅した私は一人出版社を始めようと思った。このボツワナに行った時にさ、本当に素晴らしい出会いがいっぱいあって、16年ぶりにボツワナに行ったっていう動画もあるので後で見てほしいんだけどさ、帰ってきてから自分でやればよくないって気がついたっていうか、思いついたというか、そっか、一人出版社を立ち上げればいいんだって、自分でやればいいんだよねってなって。もちろん自分でやるってことはさ、すごいお金かかるわけですよ。コストはね。これ一冊の本を商業出版するだけで100万超えですよね。でそれが売れば回収できるのかっていうと、これ非常に難しいですよ。売っても利益にはならないけれどもよ、それがやらない理由にはならないので、どうやってこれからの収益化を目指していくかっていうのは別の問題でね、まずこの本を出すっていうことがすごい大事だったわけで、自分でやろうって思い始めて雨雲出版を立ち上げるんだけど、そんなこんなね、一番最初のね翻訳出版っていうベッシーヘッドの長編小説がこの作品なわけですよ。これね。でどんな作品ですか？はい、どんな作品か。When Rain Clouds Gather ですね。これ私が作った紹介冊子なんだけどさ、これ要約のとこ読んでみるね。1960年代政治犯として投獄された元ジャーナリストのマカヤは、出所後アパルトヘイト下の南アフリカから危険を冒して国境のフェンスを越えボツワナへ亡命する。偶然たどり着いたボツワナのホレマミディ村で出会った英国人の青年に誘われ、初めて農業牧畜を通じた村の開発事業に携わって村を発展へと導く。既得権益にすがる村の主張と対立をするも、やがて村人との出会いの中で傷ついた自らの心を癒していく物語。非人間的なアパルトヘイト社会とは一線を画すボツワナの村でも、また抑圧者との新たな対立を余儀なくされるマカヤだったが、アパルトヘイトの闇の中からは普通の国に見えていたボツワナの抱える干ばつの苦しみ、人種主義や抑圧、人間の善悪などを目の当たりにする深い心の闇を持っていたマカヤは、その後全く新しい生活で人々の心の温かさに触れ、自分が人生の中で求めていたユートピアは穏やかで平凡な生活であり、それを与えてくれるのは人間だけであることを認識し、固く閉ざされた心を開いていく。こんな物語ですよ。どんな感じの文章か言おうか、言いましょうか。マカヤがさ、最初のシーンは
南アフリカのね国境の村に隠れて、で夜の闇に紛れてボツワナに亡命するというシーンなんですけどね。で亡命してきたその最初の朝、夜が明けた朝、最初の朝のシーン。この国が好きになるかもしれない。疲れ果てた深い眠りに落ちる前、彼はそう思った。起きて出発したのはまだ夜明け前だった。早朝のほのかな光の中にハットから続いている小道が見えた。北へ、国境とは反対の方向へ曲がって続いていたから、どこかへ行けるだろうと期待し、たどることに決めた。最初、彼の周りに動くものは何もなかった。自分と足音と曲がりくねった小道だけ。日の出にさえも驚かされた。彼はずっと連なる丘の上から差し込む太陽の光が谷間を目覚めさせるものだと想像していた。しかしこの大地は平坦で、朝の日差しが金色の光の筋となって地面を這うように広がっていく。朝の光は木々にまとわりつく闇を次々と押しのけ、いつも巨大な金色の輝きが木々に引き裂かれ、宙へと拡散していく。不意に太陽がすべての絡みを一掃し、脈動する一つの白い玉が夜の名残をすべて吹き飛ばす。あまりに突然日が昇ったので、鳥たちはずっと起きていたふりをしなくてはならないくらいだった。まあこんな感じです。素晴らしいとこいっぱいあるんだけど、本当にこれ多くの人に読んでいただきたいし、日本の人の心に響くものと私は信じて、まあ人生かけてるよねこれにね。で、あまりにも長い時間が経ってしまいましたが、今ようやっとねこの構成を反映しつつあって、でデザイナーさんから上がってきたら、もうちょっと最終的なね構成もうちょっと構成かけなきゃいけないところがあるんだけど、それが終わってカバーデザインとか、やって、そしたら、刊行日がだいたいね発表できるかなとは思ってるんですけど、でさ、20何年経ってるわけでしょ。長いよね。この20何年経ってて、熱い思いだけでさ、もう何度も心折れたよ。すごい辛かった時もいっぱいあったし、何度も泣いたし、もう数えきれないほど泣いたよね。でもこれをやりたかったっていうか、ベッシーさんの言葉にすごく気をつけて耳を澄ませて、でそれをすごく慎重に日本語に置き換えていくわけ。ベッシーさんが日本語話者だったらどのような言葉を使うかっていうことを想像しながらですよね。これすごい大事な作業だと思うの。だけどだから本当に何度も本当に訳し直したんですよ、全部。何度も。こんなに訳し直す人いないんじゃないかな、商業出版の翻訳してる人で。すごい労力ですね。でこれをようやくお届けできる目処が立ったと。版権の問題がねずっと心に引っかかってたんですよ。もう20何年間、長いね20何年間とか言って、その心に引っかかっていた版権も著作権者ってさ、ベッシーさんが86年に亡くなってるじゃない。でも息子さんも2010年に亡くなったんですよ、すごい寂しいことに。でそれからベッシーヘッドヘリテージトラストがボツワナにあるんだけど、そこが著作権者ということになって、でそこが管理してるから、で版権っていうのは使っているのはイギリスのエージェントなんですね。でそのエージェントがとやり取りをしなくちゃいけなかったんだけど、そこがなんかすごい面倒くさいことがいっぱいあって、大変だった。マジ大変だった。なんか大変だったっていうか、なんかすごい面倒くさかった。この辺の話はさもうしませんけど、いつかどっかでこっそりするかもしれん。でもそれも終わりました。サインできた。長かった。ずっとそのことが心に引っかかってたの、何回年月の間。やっと解決したのかな。でそう考えてさ、なんかこう早く手放したいかなっていうのはあるんだけど、これ本当に素晴らしいからお届けしたいし、
ちゃんとプロモ活動もしなきゃいけないんだけどね、本を多くの人に届けるためには。ただなんかこう心がもう結構落ち着いてるかなっていうか、すごい冷静かなっていうか、なんて言うんだろう、熱意とさ、なんかがむしゃらな思いだけでやってきた20何年間だったけど、ようやくこの実現するっていう段階になって落ち着いてきた気がする。そしてようやく次のことを見据えられるようになってきたような気がする。なんかいいことかなって思ってる。いや、これやっぱ自分でやってよかったですよ、本当に。他の出版社だったらできなかったと思う。できなかったというか、なんてこれを理解してるのは私だからね。これを一番よく読んでるのは多分私だし、だからこの大事な仕事を人に任せなくてよかったと思います。で本当読んでほしいよね。本当素晴らしい作品なので、これまでのね私の経緯については、このほら雨風の村で手紙を読むね、この本とこの水面を滑る心のようにとか、あとベッシーヘッド関連の本は雨雲出版のオンラインストアに上がっているので、本当ぜひ読んでください。それを買っていただくとね、少し助かります。マイナスがちょっと減るかな。マイナスのままだけどいいんですよ。次のことは次に考えているので、この本をもうすぐ仕上げられます。その日程についてはまた改めてお知らせしようかなと思うけど、なんかこういうふうになんか多くの人に知っていただいて興味持ってもらいたいなと思って動画を撮ってます。ということで今日はこの辺にします。見てくださりありがとう。チャンネル登録よろしくお願いします。では次の動画でまた。おやすみ。ごきげんよう。